ちょっと待ってか。やばい、それさ30人しか人がいない。やばいよ、お前が30人しか人がいない。いきなり放送を始めたせいで誰もこの放送に気づいてないよ。30人しか人が。いや、俺ちゃんとやるって書いたから。あ、嘘、お前とは違うんだよ。あれ、なんかさ最近あれなんですよ、その本当はそういうのツイートしたいんだけど、なんかその、はい、告知情報がいっぱいあるじゃないですか。なんかあんまりツイートすると、はいはい、みんなちょっとうざいかなと思って控えて消したらいいんじゃない、告知ツイートだけして。いや、なんかその嫌だかなと思ってね。気にしいなんで僕そういうの。こんばんは皆さん、こんばんは。はい、皆さんこんばんは。ヤッホーヤッホー。ツイキャスで2人でやるのは久しぶりだね。いや、久しぶりですね。なんか俺このソラレさんとのんびり雑談の放送結構好きだよ。うん、昔よくやってたもんね。まあ、そうですね、うん、昔は。でもその頃は僕放送自体全然やってなかったから、あれか、いつの話、ソラレさんに連れられてみたいな。めちゃくちゃ前だ。あれよ、あの同人アルバム作ってた頃とかよ。雑談嬉しいです、ありがとうございます。いつの話、めっちゃ前だな。はい、皆様、年の瀬も迫る頃ですが、いかがお過ごしでしょうか。そうだよ、多分年内最後のソラマフ雑談。ちなみに、うん、1時間前ぐらいまで寝てた。あ、寝てたんだ。はい、いいな。声聞こえないだって。嘘、声聞こえない、嘘でしょ絶対。ソラさん確認できますか。ちょっと待って、早く僕の放送クリックしてください。これで1視聴者増えるんで。いや、全然その人のね、あのね、耳鼻科行ってきて、耳鼻科。辛辣だな。もしくはあのデバイスを確認して。じゃあ、あれじゃないの、あの本能的に拒否してんじゃないの、僕らの声を聞きたくねえなんて。多分そうだね、うん、ダメだよそういうの。あの言うてあと3日あるんだけどさ。いや、普通にめちゃくちゃ聞こえたけどな、俺は。あ、ほんと？はい。あと3日か。やり残したことやんないと。いやー、やり残したことね。うん。あの、まふまふ偉いんで、はい。昨日の、今日の朝かな？に、うん、あの、滑り込みで投稿するコラボ音源のミックス完成させましたよ。滑り込みで投稿するコラボ音源のミックスを完成させた。うん、うん、なるほどね。年内に上がるってこと。年内に上がる、あげようねって話を朝してた。間に合えばって感じ、動画が。なるほどね、うん、俺もね、あのね、まさか。そう、ついについに何、ついに、うん、バロランと起動してみた。あー、そうなんだ。滑り込みセーフじゃん。滑り込み、あ、やっぱり超どうでもいい、うんうん、新しいこと始めておこうかなと思って。あー、年内にね、うん、年始にじゃないんだ。年内のうちに、やっぱり忘れ、年内にやり忘れたことやっときたいじゃん、やっぱ年内のうちに。あ、今年のね、年の瀬に始めて来年の頭に終わると。いや、まあ、やめよう、新しいゲームやるの。プラトゥーン3が出るまでやろうかな。やめよ、3が出るまで新しいゲームやるのやめよ。なんでだ、もうこれ以上ゲームやるのやめよ。なんかが減るだけだから。やめよ、そう、仕事の時間が減るだけだから。そうだよ、そう、僕らそろそろね、来年が始まるんだから、新しい曲とかも作っていきたいしね。確かに。ありがとうございます、お茶ありがとうございます。何、お茶、人あれや、人が押し降ってくるわ。人が降ってくる。本当だ、マフマフが人出荷されてってる。あれ、そういう感じの設定だったっけ。あ、そうやったな、そういえば人。何それ。ありがとうございます。期待がめっちゃ量産されてる。うん、すごい。え、何これ、収益化するとこういうことできるようになるの。いや、何だったかな、これ成瀬くんに教えてもらったんやったと思うけど。へえ、どういうんだったかな。
なんかいつ設定したの？命安いな、なんか、うん、せっかく描いていただいたチャチャゴマさんのイラストがこんな扱いをね、無残な姿に、うん、今年なんだろう、うん、コロナだったけど去年よりも活発だったんじゃないかなって思うんだよね。まあそうですか。例えばだってアフターザレインのライブあったでしょ。まあ引きフェスあったでしょ。ああ確かに自分はワンマンあったし、ソラルさんもワンマンあったし。そうね、確かに。ソラルさんに関しては CD まで出たじゃん。 CD も出したし、なんなら有観客ライブもやったからな俺。一応あ、そうだよそうだよ。うわいいな、うん、いいな有観客ライブ。広島坂田戦も今日有観客ライブだったんでしょ多分。あーそう、あまあ浦島は結構やってるもんね。いやでも浦島もなんか今日やったの夏ツアーらしいよ。いい1年だったって。夏ツアー、夏ツアー。そうできたりできなかったりの延期がやっとできたらしい。あでもようやくできたんだ。じゃあよかったね。そう、それはだから良い兆しがこう見えてきてるんじゃないかなと。衣装めっちゃ寒そう。夏仕様の衣装だったら死ぬほど寒そうだけど。ステージなんてもういつでもどこでも暑いでしょ正直。ステージの上、うん、ねえねえ来年ってさライブできるかな。やっぱり僕来年も有観客でライブできるんじゃないかと思ってるんだけど、そうでもない。なんか許される雰囲気ない。なんかもう今のところは良い流れだよね。だよね。なんかそのオミクロンっていうのがさ、うん、どうなるか次第なんじゃない。オミクロン、ポケモンみたいな名前なの。オミクロン、うん、オンラインじゃないのやってほしいっていう声がやっぱりありますね。いや正直俺たちもオンラインじゃないのやりたいよね。いややりたいね、うん、いやなんかさ、まあ、でも正直そうね、うん、はい、なんかそらさん声小さくね。ちっちゃくないよ。ちょっとこっち上げます。こっちで、はい、上げた。よし、うんうんうん、でもなんか、うん、なんだろう、あでかくなった、うん、こういう機会がなかったら多分俺たちオンラインライブ一生やってなかったから、なんかノウハウを知るきっかけにはなったよね。そうね確かに。これからもまあやろうと思ったらできるようになったというか、うん、なんていうか一回こういうなんだろう、インターネットにずっとへばりついてる日々を過ごすのも悪くなかったかな、うん、ちょっと1年振り返ってみますか。そろそろ1年振り返ってみる。1年振り返ってみよう。よし、いいよ。1月から振り返ろう。1月、こういう時はね自分のね動画投稿リストを見るとねわかるんよ。ね、ちょっとリスナー聞きたいんだけどさ、あのさ、ツイッターでさ、時間で検索するやつってどうやるんだっけ。なんかさ、絞ってさ。あれっすね。from since みたいな。そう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 。それ多分、時間指定、ツイッター時間指定とかで調べたら出てくるよ。と言いつつ今くるくるしながら遡ってるんだけど、ね、手動で。1月まで遡るのやばいな。1月、1月、今年1月は何なんだ。僕は幽霊って曲を上げてる。あとチューリングラブのマフマフかけるマヌンちゃんコラボをやってるぐらいだな。何があったか全然読み取れなくないか。読み取れないわ。っていうかさ、 あれソラルさんとマフマフのさコラボさ、うん、6月にモアが上がって、はい、10月にバンカ両乱が上がってるだけじゃん。あと歌ってみただけ。そうだよ。あ、愛が上がってるわ。愛が9月に、まあ、歌ってみたら上がってる。で、ソラレさんのチャンネルの方でも上がってるから、うん、4個ぐらいは上げたんだ。
うんうん、もうちょっとか、まあ、なんか歌ってみた、歌ってみたはむしろ最近あんまり上げてなかったから、今年は比較的上げたイメージがあるっちゃあるけど。2ぐらいじゃないの？でも2上げてなかったんじゃない今まで。上げてた？上げてなかったかも。上げてなかったイメージが。え、ね、いや、少な、うん。少な、え、少な、 1月。じゃあ俺言ってっていい？ 1 月。いいよ。あ、NB ベイビー。NB ベイビーは今年じゃないでしょ。今年だ。え、今年か。 NB ベイビー3月なんだ。そうだよ。あ、去年だと思ってた。比較的今年だよ NB ベイビー。 NB ベイビーすごい評判良かったっすよね。プラシーボ、マカフカ、アイ、NB ベイビー4曲。何？プラシーボ、マカフカ、アイ、NB ベイビー。プラシーボ、マカフカ、エンビーベイビー、アイ、もう一個あるでしょ。もう一個あるっけ。あれ、歌ってみただよ。あ、歌ってみたか。うわ、これだけだ。歌ってみた4曲上がってる。あやいや、活動したねまあまあまあ。え、来年は、まあ、来年なんかないんすか。なんかないんすか。何その雑な冬。いや、そろそろさ、いや俺ちょっとずっと思ってた、ソラリさんさ、そろそろ曲作り始めないとさ、来年あげるもんないよ。半年後とかなるで。いや実はさ、ね、やってないんすよ、ソラマフの曲作りが。やってないんすよ実は。なぜですかね。なんでだろう。いやでもね、ソラマフで打ち合わせはめっちゃしてるの。してますね。そう、その打ち合わせをしてて、そのどういう形で音楽をやっていくかみたいな話し合いはできてるんだけど、だからそれが固まらないせいで、その曲作りまでたどり着けてないんだよ。早くやんないと、もうこのままだと取り残されて、なんか来年スタートするの6月とかになるよ。いや、ゲームで忙しいわ、ね、やばい。なんか定期配信してるせいでちょっとやった感出てんじゃない。ああ、それはあるかもしれない。ほら、仕事した感がある。あ、どういう曲がいいか、どういう曲がいい、みんな。じゃあ世界系ロック、和ロック、キラキラロック、恋愛ソング、グリザイアみたいなやつ、かっこいいやつ、闇系、バラード、女声。和ロックは最近あげたから。和ロック比較的にあげてますね。うん、夢食いみたいなの、エヴァエンみたいなの、うん、モアみたいなの。比較的でもちょっとキラキラ系というか世界系というか、そういうのが多いのかな。久しぶりに作るか。最近作ってなかったけど。確かに。いや、いいけどね、星っぽい曲ってことね。いや、まあざっくりそうね、星っぽい曲ってことか。うわ、世界シック、世界シックのイメージがやっぱりね。いや、それ作るときはね、あれなんだよね、あの星の降る夜の夜空を眺めてからじゃないと作れないんだよな。いいじゃん、今空近そうじゃない。え、ん、寒い時期ってさ、うん、こう空澄んでない、寒い時期の方が。ああ、でも寒いっすよ冬の方が。だからどうやって空を見るかっていうところからスタート。なるほどね。オーロラ、お、いいテーマもらいました。オーロラか。オーロラいいね、いいね、オーロラいいね、ちょっといいね、いいね、ありがとう、メモるわ。プラネタリウムっていうのもありますね。あ、プラネタリウムね。でもプラネタリウムもね、俺すごいいいテーマだと思います。人工の星空ってすごい良くない。え、あの社畜の明かりのことですか。え、何の話。人工の星空え、社畜の、あ、そういうことそう、ビル街の夜でも消えないビルの明かり。そう、社畜の光、人工の星空。あ、なるほどね。いや、ロマンチストだね。でも年末の曲作れるな。うん、年末にも消えない、年の瀬にも消えない、人工の星空、その光はきっと君の君の何を照らすの
え、君のあれだよ、書類を照らすんだよ。書類君の手元の書類を照らす。薄暗い部屋にぽつりエクセルとかの照らされてデスクに灯る一つの光。今日も逃す終電、今日も逃す最終列車。おお、いいね、いいね。一人分のベッド。カップ麺の空箱。カップ麺今食ってたからやめろ。お昼ご飯はアンパンと牛乳。全然もうロマンを追わなくなってるじゃん。失恋ソング聞きたい。失恋しろと言ってる。失恋しろとは言ってないじゃん。失恋ソング聞きたいって、なんかすごくこう不幸な目に遭えって言ってきてるような。いやいや、でもここでちょっと作曲の種をみんなからさあ、それは、うん、いただいておくのはいいんじゃないですか。そうね、やっぱりさ、うん、意外とさ、需要に対してストレートの方が良かったりする気がするんだよね。おお、なるほどね。うん、みんなじゃあどんなあれがいいんだ。卒業ソング聞きたいです。卒業ソング、確かに ATR 卒業ソングない。ああ、どんな卒業ソングにする。このなんでもない、変なこと言いそうになった。あぶねえ、変なこと言いそうになった。やめるやめる。何にしよう、何からの卒業。卒業式でさ、うん、あの歌える曲。ああ、合唱系ってこと。合唱曲作れる。いや、作れるっすよ。作れる、うん、何でも作れるよ。だけどそれを作ったところで投稿したくはないかもしれない。作れるけどね、リスナーさんからさ、うん、音源を歌ってもらって、パートを。ああ、で、ああ、俺が混ぜる。あ、合唱曲じゃなくてあれね、あの要は感想とかにそういうわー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 みたいな部分が入ってて、それを100人とかのやつをこう声を混ぜるってことね。いや、普通に合唱曲のイメージだったけど。いや、やだよ。合唱曲やだ。普通の曲にして間にそういうの入れるっていうのどうすか。わかりました。コーラス、コーラス視聴者の皆さんみたいな感じにして。はいはいはい。あ、いいねいいね、それやる。まあ俺だけがだるい思いするっていう。いや、それは僕も一緒に処理すればいいだけでしょ。はいはいはい。あ、それ楽しそうじゃん、めっちゃ。まあそうだね、手分けして。何よりライブで盛り上がるね。待って、みんな何で録音していくんだ。やめてね、 iPhone で録音とか。まあでもそこはコーラスの年齢制限ありますか。いや、ないんじゃないか、コーラスに年齢制限は。 iPhone しかないが、 iPhone で録音するよ。 iPhone しかないが。じゃあ iPhone でいいよ。じゃあ iPhone でいいよ。でもなんかそこでちょっと音質ばらけてたり、音質ちょっと悪いのも味な気がする。まあ確かに確かに、うん、いいね。確かにみんなで声を合わせるところってなかったからいいね。え、でもさ、あれだよ。何？え、本当にやる？え、いいんじゃない？うん、やるか。じゃあ OK。 じゃあなんか間にそういうの入れればいいってことね。うん、うん、 OKOK。 なんとなくイメージついたわ。どうしようか。Android でもいいけど。マジで適当に100人ずつぐらい音源突っ込んでステレオに分けて1回書き出ししてっていうのを繰り返して、トラック数をなんとか。違うよ、何言ってんの。一つずつ全部ノイズ処理から始めて、 X ノイズ Z ノイズさして。いや無理無理無理、一つずつ全部1000人とか来たらどうすんの。いや、やるんだよ。ま、全部のトラック一本か。いや、一緒にやる、一緒に動か。あ、まあそう。でもステムトラックを作っていく作業を一度挟めばいけるね。うん、だから一緒にやって手分けしてステム作っていけばいいじゃん。まあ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 、まあ、だって複製してバペペって貼り付けて、
一つずつ開けてピッチとリズム確認して、あまりにもずれてる人はちょっと消させてもらっていいじゃん。まあフォーマット俺たちがちゃんと、うん、でも iPhone で歌ってどうやって OK に合わせて歌うんだろう。ちょあれだよ、みんな多分俺の予想ね、いや言わずとも分かったわそうだよね、流して絶対そうだよね、そうペーペーペーって歌ってそれを撮りましたって送ってくるのが動画データとかなんだよ。ガレージバンドとかさ iPhone で入れたらさ多分さあるよね、うん、iPhone 版のやつあると思う、うん、そういうの入れてもらえば音源データでくださいって言ってんのに動画データで送られてきて、うわなんかよく見たらなんかその人のなんか横顔とかが映ってたり、すごいなんか下からの角度とか撮られてないと思ってて下からの角度の顔とかが映ってるやつが来て、どうしようかなこれ、おいそう、一回とりあえずこう音だけ抽出するかってでもなんかちょっとだけめんどくさいやり方を指定してそれでも やりたいよっていう人にやってもらったら、そうだね、うん、そうしようそうしよう、まあ、ちゃんと撮れる、まあ、iPhone でもこうちゃんと撮ろうと思ったら多分撮れると思うから、じゃあちょっとなんとなく考えます、うん、ありがとうございます、貴重な案をありがとうございます。さあ今年1年何がありましたかという話からものすごい勢いで脱線して何の関係もない話をしましたが、じゃあ俺ね、 あのね1月から見れるようになったからね、うん、じゃあ1月クラブハウスが流行りました。クラブハウス、ちょっとさなんかさなんすかクラブハウス、新しい SNS みたいなやつ、そうありましたっけ、じゃあこの話終わり結構流行ったけどえ結構なんだなんだなんだったなんだと思いますけどね、わかんないよ基本だって俺そういうの知らない、アンテナ立ってないタイプだもん、立ってないねそれはね、すぐ消えたね、あそうなんだ終わっちゃったんだ、あ招待制なんだ、あとはね1月24日まふまふのメンバーシップが開設されました、あーっとメインチャンネルのなんでそんなの知ってんの、いや自分のツイートあさってってんだよ、でお前のリツイートしてるからさ、あーなるほど、あリツイートしてくれたんですか、はい、ありがとうございます全然気にしないのに、もうすぐ1年やな、そうだね早いね、でももう1年も経った感じしないな、うん、もうじゃあもうちょっとで1年バッジみたいなのがあるのか、一緒に発表しよう、そうだね、あそうそう一緒に発表しようって話をしてたんだけど、ソラルさん先に発表したやつなんかしちゃったやつねあったな、アニメポケットモンスターの1,2,3を乃木坂の方が歌ってくれるようになった、1月7日から1月7日、はい、あー1年前ってこと、そう今1月のニュースを見ていてる、いやワールドワイドですね、ありがたいことだ本当に、ありがとうございます、うん終わり ?1 月、いやいやいや、ある、いろいろあるけど、いや1月、まあ、とりあえずじゃあ2月に行こう、2月に、2月、むしろ偉いだろ俺だけ見てこんな感じで2月29日まで、あれね、あマジか、じゃあ後でみんなに謝んなきゃ、また俺インスト公開してないまま放置してんのとか何曲かあるっぽいな、後で謝ります、俺比較的毎回送ってるイメージありますけどね、2月か自分の曲とか、うん、朝からソラルがラーメン食ってる、あ、スプラトゥーン3のニュースが2月に公開されている、もうそんな経つんだ、興味なさそうだな、いやいやいや興味ある、俺あるよ、あのスプラシューター、スプラチャージャー、ソラルがくしゃみして舌噛んでる、あ
くしゃみして舌噛むってどうなんだろう、わーって口を開けるはずなのに舌噛むってさ、あふぃってこう、あふぃっていうくしゃみをしないと相当痛そう。普通くしゃみって口開けるじゃん、パクって、それを閉じるってすごいですよ、噛むってこう多分ミスっちゃった、ハブーっていうくしゃみじゃない、ハブってなってそう、ハブねえ、マフマフ関連の、うん、ツイッター投稿文ずっと改装中、あ、ほんと？ほんとだ。どうした俺、ほんとに2月はそんなもんですね。そう、一回消しとくか。そういえばそうだね、改装中にしてたね、うん、なんかあの文字数が足りなくてサブちゃんが載せられないんですよね。マグマスさ、うん、今送るこれのさ ID をさ自分の ID にして3月の分自分で見てみてよ。もうあ、3月ソラルが馬娘を始める、これはビッグニュース、クソどうでもいいニュース、本当にマジで許せん。マジどうでもいいニュースだし、それのせいでいやいやとんでもないぐらいの料金が課金されたんだ。バカみたいに人気なゲームだったら俺全国で4位になったからな。おー、すごいすごいすごいでしょ。いや本当にすごいけど、本当にすごいけど、うん、ソラルエーペックスのアカウントがチーターにハッキングされ、ランクでチート使われる。あー、あったね、確かに。それはあったね、はい、重大ニュース。どう、まふまふある、なんか自分の見れてる今。ね、3月2日に、はい、ドコモのロング学割のあの、ああ、そう、楽曲と、あの曲好きだよ、うん、あ、 ありがとうございます、歌唱を担当しましたで、なんか鼻に鉛筆のっけてるまふまふの写真をツイートしてますね。あれだよね、だっけ、橋本か、あれ違う、なんだっけ、もうあの女優、いいっすよ、はい、大丈夫、名前が出てこない、大丈夫、いいっす、本当に大丈夫っすか、浜辺美奈さんと、そう、橋本かなさんだね、んで、あれ違うっけ、え違うっけ、ちょっと待ってね、なんで動画再生できませんになってんのこれ。やばい、間違えてたらちょっと失礼だね。でも多分そうだよね、なんでお前むしろ分かってないの、ちょっと待って、だからさ、なんでさ、これ動画さ、こ、え、ちょっと待って、ね、え、ちょっと待って、これあれでしょ、何、違うよ、これはそっちじゃない、片恋っていう曲だよ、それはだってさ、それを愛と呼ぶだけでしょ。あ、そっか、うん、片恋は別か、そうそうそう、全然別に。え、それを愛と呼ぶだけって何のタイプだっけ、あれ。それを愛と呼ぶだけは、ね、あれはね、ちょ、待って、待って、パッと言われるとわかんない、ね、あれはね、あ、これはちょっと、あれも、マフマフさん、ドコモかな。え、そうだよね、ドコモ、ドコモだった気がするんだけど、俺も、それも。そうだよ。そうそうそう、そう、あれもドコモだと思う。そう、ドコモ、ドコモ。ドコモの学割。うんうんうん。だけど、2020年だね。で2021年のロング学割のやつは、去年か、あの、それではない。うん、なるほどね。3月5、家にキヨたちが来て、幼少期のキヨの顔面が書いてあるシールを家にたくさん貼られる。ちなみに今も貼られてて、そう、起きると、あの、天井にキヨの顔が映ってる状態で起きてる。いいね、今度俺の顔も貼りに行くわ、じゃあ。いや、別にそういう、並べてほしいわけじゃないんですよ。みんなの顔並べてこうぜ、そこに。起きるとね。起きると友達の顔ずらって。いつ、毎日、俺の顔を見ながら目覚めろって言われて、貼られて。出前受け取るときもインターホンのときに貼ってあるからさ。いつでも、ご飯食べるときも。なんなら、このコントローラー、この、スマブラしてるコントローラーの左スティック右スティックにキヨの顔があって、やばすぎやりづらくて、へえ、
いいね。まあ、どんどん行ってって、はい。3月10日に東京ドーム配信の告知したのか。うんうん。俺も、ああ、これは違うか。ソラレさんと2人のなんか話題みたいなの、あんまり。今んとこ見合ったんだ。俺全然ツイートしてないな。こうやって全部出てきてんのかな。多分全部は出てきてなさそうな感じするけど。3月16日。いや、あるよ。あ、いや、これでも違うわ。これね、話題じゃなくて最新の方にすればね、ずらっと出てくる。なんかソラレさんさ、はい、このピックアップしたいさ、ツイートとかさ、写真撮って、あのスクショしてさ、画像でもらえたりする？したらみんなにも見えるように貼るよ。視聴者のみんなに。いいよ。LINE？ あ、ディスコード、ディスコード。ディスコード。ちょっと待って。ディスコードってスクショ。PC LINE 入れてないんだっけ？俺ほら、LINE。ああ、消したかな、うん、そう。すみません。だる。ごめんなさい。本当に。4月に行っていい？俺4月の方を見てたから。ああ。なるほどね。こういう感じ、こういう感じ。これ、このさ、王道メンヘラソングってツイートあんじゃん、はい、うん、この曲、何の曲かっていうと、あの、うん、浦島坂田線に書いた、はい、曲なんですよ。なんて曲？シザーナイフ、うんうん、合ってるよね。あ、よく、シザーナイフ、シザーナイフ、シザーナイフだ。一瞬そのどの曲だっけみたいになるけど、浦島にはシザーナイフだった。今年はシザーナイフなんだけど、これさ、みんな知ってるか分かんないけどさ、誰だと思います？これ、王道メンヘラソングお願いしますって僕に言ってきたの。浦島坂田線のメンバーとかじゃないんですよ。メンバーじゃないんだ。そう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 。僕らってさ、ほら、前さ、NBC ユニバーサル所属してたじゃん。うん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 。で、浦島坂田線で NBC ユニバーサルじゃん。はいはいはい。だからさ、NBC ユニバーサルの川口さん、みんな分かるかな？うんうんうん、川口さん分かる？みんな昔からよく、昔本当にもうずっと前のツイートによく出てきてたんだ、川口さんっていう人が。おじさんなんだけど、担当者が同じで、その川口さんっていうおじさんが久しぶりに俺に連絡をくれたと思ったら、王道メンヘラソングお願いしますっていういいじゃん川口、川口この間かな。いや、この間川口さんからなんか激励の連絡来てたから。ああ、紅白頑張って的な。うん、お、一緒に、あ、これな、これ4月か。はい、4月。これね、画質悪い画質悪い一緒にカブポケに遊びに行ったね。面白かったよね。うん、面白かった。やっぱりソラレさん、エーフィが好きなんですか、ブイズだと。いや、ニンフィア。あ、わかるよ、気持ちは。僕も最初そうだった僕も若い頃はニンフィアが好きって言ってた。はいはいはい。そう、若い頃はニンフィアが好きとか。ブラッキーじゃないのお前。そう、ニンフィアが好きとかブラッキーが好きとか、僕も若い頃言ってた、子供の頃はね、はい、今はもう、今はグレイシアよ。いやー、マヨナになったってわけねじゃあ、なんかブラッキーとニンフィアがあまりにも人気で、あまりにも人気だった、まあまあ、そう、人気投票でもブラッキーとニンフィアばっかなんだよ。そんな時になんか隅の方で寒そうに震えてるグレイシアを見つけて、もうはぶられ者同士こう。あ、いや、はぶられ者とか言わないで。うちに来なって。でも、お前と対戦したとき、ブラッキー出された記憶はあっても、グレイシア出された記憶全然ないけどな。ブラッキー 2匹、ニンフィア2匹いるけど、グレイシアは1匹しかいないし。
氷技しか覚えてなくて役にも立たないし、本当にあいつ何の役にも立たない。ラッキーみたいな外役系のポケモンの方が好きじゃんお前。まあブラッキーみたいなところある。ブラッキーと僕ってちょっと似てますよね、やっぱあの寂しさをまとう背中。でもあんまり言うのマジでぶっ飛ぶ。グレイシア好きなのどこ行ったんだよ。いやじゃあ毎月1ツイートずつ載せてこう。いいよ。うわーどうしようかな。さっきのじゃあ。じゃあ3月行っちゃったから、うわ3月ふわっちとも遊びに行ったのか、はい、いやマジか。5月、あ4月次、はい、オッケー。じゃあ僕探すんで5月のやつください。いやいやお前の4月の先に載せろよ。あ1ヶ月ずつ行く。じゃあ、まあ、1ヶ月ずつ行くか。1ヶ月ずつにしよう。じゃあまふまふ5月、俺6月の見てみたいな。オッケー。面白いやつね。いや面白くなくてもいい。おこれでもこれしかないわ。いやでも他にもあるかもしれん。他にもいいツイートあったのにお前変なのツイート選んだの許さねえみたいなのやめてね、本当にやめてね、やめてね、本当はよやめてよ、本当に早く。今保存してる。あ、俺6月に行ったあった、これだな。はい、これです。壁が破壊されてたけん。やばいね。これさ、マジでやばいっすよね。やばいね。マジで多分さ、これさ、壁紙とさ、壁の奥のさ、土みたいなとこもベリーいってるからさ。すごいね。すごい、やったね。これ、一体誰が犯人なのかなって。いや、一体、ほんとこんな、ね、細かい小さい爪みたいなので引っかいた後、一体誰が犯人なんだろうなこれ。もっとこれ散らかってたっしょ多分。そんなもんじゃないっしょ。もっとねゴミ束みたいな。そうだよね。下のとこになんか 紙みたいなのが山積みみたいになってて、な誰やったんだろうみたいな顔で見てるけどな。イロハなんかね、一体誰が犯人なんだろう、散らかってんなみたいな顔で見てるけど、犯人現場戻ってきてんだよな。犯人は現場に戻るっていうから、はい、いただきます。はい。待って、何これ。どうでもいい。あ、え？いや、よくない、よくない。初めて？これ。初めて、いや、2回目ぐらいかな。え、2回目？初めて？初めてじゃないかな。おめでとう。はい。あ、初めて？これ。え、2回目だったらどうでもいいけど、初めてだったら素晴らしい。初めてじゃないね、多分。初めてじゃなくてもどうでもよくないだろ。いや、初めてのマスターは価値あるけど、2回目のマスターなんて何の価値もないから、ね。あるあるある。多いってんすか？いや、なんか、このシーズン死ぬほどチーターがいて、俺なんか3日か4日前ぐらいからランクを回し始めて、舐め腐ってたんだけど、うん、チーター多すぎて、もう、ランク終わった時点、締め切られた時点であと50ポイント足りなくていけなかったってやつ。あ、あれこれいけなかったやつですか？そうだよ。あ、これ、そうだよ。そういうこと。これからマスターに行けるぜってやつじゃなくて、いけなかったやつ。じゃなくて、これはもうランク終了時点でここだったの。それはやばい。そう。それは発狂、発狂もの、それは。やばいよね。逆にね、超ギリギリいけなかったパターンのやつね。しかも、最後、そのポイント持っててチャンピオン取ったらいけたの。うん。でも2位だったの、チーターに殺されて。でそれでマジでいけなかったの。あー、なるほどね、はい、っていう。頑張ったけどいけなかったやつ。あと1日早くやってたらいけてたのでは。いや、まあそうでしょうね、余裕だったでしょうね多分。50ポイントだから。だから、いや、まあ慢心は良くないよと。なるほどね、はい、それはある。何事も抜かりなくやるのがいいっすよ、うん。6月、もう6月まで来るとなんかもう最近じゃない？ほとんど。まあそうだね、
感覚的に。うわー、どうしよう。いや、ちょっとみんなに見せたいな、これ。これが何なのかっていうのを見せたいわ。これですね。どれだ？あー、もうパソコンの使い方が難しい。よし、今スクショしてる。スッてするとスクショになってくれるやつあるよ。スッてすると、スッてするとってなんかスクショツールみたいなのあるよ。PC 用の。いや、欲しい。なんか本当にもうそろそういうの欲しい。なんか未だにこの原始的なやり方でやってるのやだし、うん、だって俺いつも歌詞書いてるのメモ帳だよ。それは俺も大体そう。あ、そうなんだ。うん、そこを一緒なんだ。これっす。ちょ、みんなにこれの解説をしたい。決勝。そのツイート何？初めて見たかもしれん。これね、これすごくてさ、はい、なんか僕のね、なんだろうな、まあ、大体その闇魔法で知られてるけど、一応氷とかも使えるんですよ、はい、はいはいはい。で、僕がずっとそのアイスブラストを打ち続けてたら、そこがまあ雪景色になって、うん、で、その雪を固めてこう手の温度で溶かしてこの結晶を作ったんですよね。その話まだする？いや、大丈夫です。あ、オッケー。はい、じゃあ次お願いします。まあさすがに、どうしようか。まあさすがにこれかな。はい。ああ、これか。じゃあ何でその安牌拾いに行ったんすか。いやいや、さすがに やめてくださいよ。これ以外拾う、これから拾う僕がなんか悪いやつみたいじゃないですか、これ。そうは言ってないけど。引きフェス見てくれたよ。まあまあまあ、一応ね、6月にね、まふまふのその東京ドームがありの、うん、のこれね。なんかこれさ、僕らいつもツイートしてる写真、こうちゃんとしたやつだけどさ、うん、みんなで撮ってる写真もっとやばいのいっぱいあるじゃないですか。ふざけてんのとか。いや、お前が大体ふざけてるよ。俺めっちゃふざけてるよね、確かに、うん、ひっくり返ってたり、ね、逆立ちしてたり。めちゃくちゃ下から二重顎でひっくり込んできたり、使えなくしてんだよ。めっちゃ一生懸命撮ってる自撮りの横から、こう下からもうすごい怪物みたいな顔しながら撮ったりするんだけど、はい、一回も上がったことないっていう。それそりゃそうだろ。いつか乗せてくれ。さ、上げたいんだけど、なんかちょっとさすがにやばいかなって思って。言うてさ、これさ、もうこれ7月まで来ちゃったよ。まあね、まあ、次あたりで終わりでいいじゃん。9月ぐらいで。うん。あと最近じゃない？まあ、全部最近っすね。もう本当に。10月になるとだってもう ATR のライブ告知とかだもん、最近の。ないな。え、待って、マジでない。9月ぐらいまで来たマジで最近でな、特にな。うん。いや、いろんなことがあるんだけど、その、面白いやつないかなって。まあ、ね、これ何？いや、俺これさ、全然ツイート自体はさ伸びてないからさ、うん、その笑えるものではないんだけど、はい、俺はその現場を本当はみんなに見てほしかった。
なんだ今やってる。これこれやったことある？ソラルさん。ちょっと待って、映ってない全部。これさ、タコみたいになってたってどういうこと？なんかね、ずっと口を開けっぱなしにさせられるんだ。その口を閉じられなく口を閉じられなくする機械みたいなのがあってそれをガバーってはめられて、もうなんかずっともうあーみたいになってへーこれマジやばいっすよ。どれぐらいの時間？いやいや結構な時間っす。あ、本当に嫌だ、あの口の中を見られるって恥ずかしいんですよやっぱ。まあそうだね。そう、なんかもう絶対に人の前に顔出せないみたいな顔させられて、うん、もう歌でも開けたことないぐらいの大きい口開けさせられて、もうタコみたいになりながらもうずっと、しかもさ、その倒れる椅子に座って寝転がってるわけじゃないですか。もうタコみたいな顔してるなんか赤ちゃんみたいな体勢でああとか言っていや、結局その後何、親知らず抜いたっけ？抜いてないよね。あ、なんかいろいろ見てもらいました。抜きはしなかった。うん、抜いてないから、うん、その時は。抜かなくてもいいよってなったの？いや、なってない。抜いた方がいいです。抜かなきゃいけないんだ。2本抜いた方がよくて、2本抜けないって言われた。どういうこと？ああ、そういうことか。4本あって。そう、2本は抜いたら大手術になっちゃって、2本は濡れ、はいはい、抜ける。あ、じゃあ来年はその2本抜かなきゃいけないんだ。まあ、抜いた方がいいやつは抜ける、抜けるやつは2本抜けて、その手術しないといけないやつはどうしようって感じ。結構さ、あれだよ、親知らずってさ、下の奥歯とかってこと？ね、どこだったかな、ごめんちょっと覚えてないんだけど、片方の上だけは鼻の骨に貫通してて、抜くと鼻に穴が開くって言った。上ご、じゃあ 上なんだ。上が1個やばいのと、もう1つはなんかもうそもそも、うん、顔なんかに肉の中に全部埋まって横になってる歯がある。へえ。怖っ。いや俺そこまで困ってるほどのあれないからな、まだ良かったかもしれんけど、結構みんな抜いてるじゃん。なんか特にこれぐらいの年齢でもね、うん、抜いてる人すごい多いけど、親知らず怖いやな。なんか俺さ、うん、でもなんか親知らず抜いたら顔小さくなるっていう言うじゃないですか。うんうんうん、本当にそうなんか、まあね、そうなんじゃない、みんな言ってるし。抜きたい対抗の意見を聞いたことがない。そんなことないよって言ってる人をあんまり聞いたことない。みんな大体小さくなるって言ってるイメージ。そんなことないよ。ならないよっていう人多いよ。なんないって人もいるのか。両方抜いたけど小さくならなかったって人もいる。なんないのか。歯並びがさ、最近なんか悪い気がしててさ。ああ、なんか歯医者さんがならないって書いてるよ。歯医者さんの人がコメントしてる、ならないよって。声が変わるよって書いてる。ああ、いやでも声は変わるね。歯並び悪くないんだけど、うん、うん、歌声で歯並び大体わかるって言ってる人いたわ。へえ。なんかやっぱりその発声の仕方、発声とかにちょっと歯並びに癖がある人はなんか発声もちょっと変わるらしい。へえ。だからなんかこの人歯並び良さそうな歌い方みたいなのがあるらしい。おお。うん。ちなみにさ、僕そのなんだろう、歯並びはまあその悪くないんだけど、下の歯が結構ギュウギュウなんですよね。ああ。ギュウギュウなの、なんか。満員なんだ。そう、多分これ親知らずだと思うんだけど、なんか圧迫感があって、なんか左右から押されてる感じがするんだよね、下の歯が。それ良くないやつじゃない、多分。顎が小さいからですよ。そうなんですかね。それがなんかこうちょっとなんか苦しくて、たまに
なんか嫌だなみたいな、なんかちょっとなんかこうしんどいなみたいな、はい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 、気持ちがあって、なんかその歯並びでもさ、そうさ、あれじゃん、歯が空いてるところをさこう整えるならいいけどさ、歯がぎゅうぎゅうなところを整えるってどうやってやるのかなと思って。いや、抜かなきゃダメなんだと思う、多分。そうだよね、本当にでも抜かなきゃダメですよね。抜かなきゃダメだし、多分ぎゅうぎゅうだと、うん、そのまま親知らずが、ま、もっと成長してきちゃうと、多分全体の歯並び狂っちゃうと思う、多分。なんか見たことある気がする、そういうの。なんかだから矯正する人も、うん、なんか結構やっぱ人によってはさ、すごいこうなんだろう、歯並びあんまり良くない人いて、こうすごいこうはっちゃけた生え方する人もいるじゃん、人によってはさ、うんうん、でもうなんか人によってはもう余計な歯抜いた上でもう無理やり矯正するみたいなの見たことある。でもすごい、うん、すごい歯並びその良くなくても、うん、時間かけたら本当になんかね綺麗になっていってた、見たことある動画で、やろうかな、うん、え、親知らずって毎回1回1本っすか抜くのって。嫌なんですけど何回も抜くの、4本いっぺん抜けないか、そう4本いっぺん全部抜いてもらって、もう顔パンパンになって。でも4本は無理なんでしょ、どちらにせよ。あ、無理だ、2本抜いてほしいね。でもね、2本抜いてほしい、うん、あ、でも2本だったら抜けるって書いてるよ、コメント。え、抜いた方がいいと思う、それ。なんか全体の歯並び狂うの嫌じゃね。うん、え、抜こうじゃん。でも抜いてる間あれ顔パンパンで、なんかもう歌とか歌えんから、どうしたらいいんだろう、活動。え、数日でしょ、でも。え、そんなもんなんですか。多分そうだと思うけどね。え、わかんない、多分1週間もないよ、だって長くて2週間。あ、3日じゃないっつってる。そんなもんなんだ。まあ、なんか3日って言ってる人から、長くて2週間って言ってる人いるから、まあ1週間見とけば大丈夫なんじゃね。うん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 。なんでだよ、なんでだよ、親知らず抜いて歌が歌えないって言ってるのに、なんで顔出し配信するんだよ。パンパンじゃないか、パンパン。なんでわざわざ腫れた顔を店に配信しなきゃいけないんだよ、おかしいだろ。経過報告、1週間の顔の腫れの経過報告見てえな、うんうん、つらっ、うん、すっかりとした顔を出した配信が、個人の配信がパンパンの腫れた顔なの。あ、毎日やんの経過報告何の報告なの、なんでそんな報告しなきゃいけないんだ。みんなじゃあ報告 しないの。じゃあちゃんと俺が報告するんだ、みんななんか親知らず抜いたら親知らず抜いた顔を下斜め45度から写真撮って、一番微妙な顔に映るところから撮って、みんな報告するんだよ、じゃあちゃんと。でもなんかさ、最近さ、自分を大事にしなさい、目とかをさ、整形したみたいな感じでめっちゃなんか目張ってる写真とか上げてる女の人とかいるじゃん。いたたたた、え、そ、どうやって検索したらそんなの出てくんの。いや、直接それを見てるわけじゃないけど、なんかさ、まとめサイトとかでさ、うん、載ってたりとかさ、うん、あ、待って、寒気したんだけど、うん、すごい怖いんだよね。なんか多分まぶたの二重の幅のところを切ってるからさ、なんかさ、そこがすごいさ、こう血が詰まってパンパンになってるみたいな感じ。あ、やめよう、本当にいや、怖いんだよな、思い出しちゃった。そんなウッキウキで写真撮って載せるようなことじゃないだろう。ねえ、そう。ちょっとでも長く寝ろ。早く寝て薬飲んで治しなさい。だから歯並びどころじゃないなと思ってさ、あれを写真撮って載せるなんてすごいよな。どういうメンタルなんだろうな。ねえ。まあそんなこんなの1年。ロックな話してないんだよな。いやいや、まあでもやることはね、やっぱお互いのライブだったりとか。うん。ねえねえ、そらさん、この BGM のさ、って声、そらさんに似てない？ちょ、聞いて聞いて聞いて。もう一回もう一回。もう一回。行くよ行くよ、もう一回ね。
ここああってやつ。え、わかんない、聞こえなかった。ずっと俺の声入ってた？それ似てるんだよこれ。この辺り？ここ。ほら、ああって声。似てるんだよねこれ。お前が言ってるせいで聞こえねえんだよ。俺お前の配信で聞いてるから、お前が言ってるせいで聞こえねえんだよ。お前遅延を考えろ、遅延を。え？まあいいやん、ええやん。なるほどね。うん。はい。似てるから。お前が似てるって言ってるところ、ここここここって言ってるところがちょうどそこの BGM にかかって配信聞いてる俺はさ、リアルタイムで聞こえるお前の音とは遅れて聞こえるお前の声で何にも聞こえねえんだよ。全部聞こえなかった。ごめんって、そんなまくし立てるように怒らなくても、そんなカッカしないで。まあ今度聞いとくわ。いや、お茶用意するの忘れちゃった。喉渇いたな。まあでもそろそろ1時間だしちょうどいいんじゃないですか。あー、こんなもんですか。まあこんなもんか。やってもいいけど、まあこんなもんなんじゃない。こんなもんか。分かったよ。10月の分やってもいいけど、あれ9月までやった。でもね、10月はね、正直もう最近だったよ。来年の抱負。あ、はい。来年の抱負話そう。来年の抱負。親知らず抜くことでしょ、まず。いや、俺はね、何個か決めたんだ。え、マジ？メモったもん俺、携帯電話。携帯電話変えたから何も残っとらへん。そのええ、でもなんか俺、来年の抱負、なんか自分のメモ帳見たらなんか小説みたいなの書いてた。恥ずかしくなった。なんか俺でも寝ぼけて起きて小説みたいなの書いてたって、その時に思いついた小説みたいなの、なんかちょっと恥ずかしい。なんかしかもなんかすごくなんか戦いの小説みたいなやつだった。見せられないこれ。ダメダメ、死ぬ死ぬ死ぬ、無理無理無理、読み上げよう、やめろやめろ、まだまだまだこれから紅白なんじゃ、余計な余計なことで隙を見せたくない俺は。いや全然いいと思うけど。頼むよ頼むよじゃないよ、やめろ。なんかその点点点の泣いてるみたいなの、抱負。あ、そう、考えてたんでしょ。そう、ね、え、なんて言ってたっけ、有言実行って言ってたっけ。何が？来年の抱負？来年は有言実行で話をそらすなって書いてあるんだけど。頼むよって。なるほどね。次回なのね、それは。でこういうこの小説のやつに能力を使用するとデメリットがあるって書いてあって、この下にその能力一覧がバーって書いてあって、はい、そこにデメリットが書いて、今節丁寧に書いてある。マジこれ俺なんで俺これ書いたんだろう、本当に意味わかんない。何をしようとしたの？わかんない。多分寝起きなんだと思う。寝起きで、僕寝起き本当に何にも記憶がないんですよ。中学生のノートとか言うな。やめろ。え、でも、いや、悪いけど、わかった。じゃあ俺この小説膨らませるわ。もっと膨らませて、せめてこう、もうちょっとこう、俺が、何、スピーチできるぐらいまでにしとくよ。そういう願望があるの。きちいって書いてある。いや、でもなんかさ、いつかにやってみたいなと思ってたことが一個あるんですよ。はいはいはい。なんか、あの、こっそりこっそりと、うん。なんか小説を書いて、全然全然もうこれが全然もう読んでもらえなかったらもうそのままいいんだけど、あ、うん、もしも読んでもらえたらってことで、なんかその全然全然よくわかんない名前でこうなんかこう小説を出して、あのこっそりね、個人的ななんかあるじゃんそういうの、なんかそうそう上げて、それでいっぱい読んでもらえたら、あ、実は僕なんですえ、ラノベってことでしょ僕書いたんですって。うん、そうだよね。そうそうそう、やってみたいなってこっそり思ってた、時間があったら。なんかさ、なろうとかに投稿してみたら。投稿してみようかな、いいかな、やっても。匿名だったらいいじゃん、別に。絶対バレないような名前で。やればいいよね。デスダークネス、デスナイトメアダークネスみたいな、絶対バレない名前で出して。いいじゃん。なんかいっぱい読んでもらえたら、実は僕なんですって。みんなも読んでね、みたいな。
で全然読まれなかったら、そのまま正直飽和状態だから読まれなそうだけど、読まれなさそうかな。いやまあいいんじゃない、でもそういう、うん、いや俺さ、うん、いやそうあのね、俺もねスプーンやろうと思ってる、うん、スプーン、スプーンってラジオのやつ、そうあのよくさ YouTube の広告で出てくるやつ、多分そうかな。俺 YouTube あれだから、あの有料だから、あれだよね、あの有料会員だから、ちょいちょい寝る前にどうですかみたいなやつだよね。そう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 、え、そのスプーンっていうのはさ何なん、あれはネットラジオでしょ。ネットラジオ、多分そらさんでも声バレんじゃない、バレたらやめる。あ、やめるんだ、一瞬じゃん、もうそれじゃ次の日にはやめてるよ、もうやめてるかな。いやでもなんかその、うん、バレないようになんかしたいんだよね。あ、そう、お話ししませんから、そうそうそう。さすがにソラレさんの声はね、ソラレさんしかいないよ。唯一無二感ある。バレるかな。いや、でも、iPhone とかだと音質悪いじゃん、絶対。うん。だからさ、なんか、似てるけど、音質悪いし、ちょっとよくわかんないな、みたいな感じになる気がする。iPhone マイクだったら。ちなみにソラレさんって声変えられるの？変えらんない。ちょっと変えてみようよ。変えらんないっていうか、変えた状態で喋り続けらんないだろうな、うん、多分。じゃあ、はい、ちょっとだけ、うん、こうトーンを落として、ソラレさんのトーンよりもちょっと下げて、ね、うん。ああ、こういう感じ。こんにちは、こんにちは。いやー、こんにこんにちは。こんにちは。いや、もっとこうもっとこう、うん、上がりにくい声で、もっとこんにちは。あ、こんぐらいかな。喉にこう声にエッジを聞かせるようなイメージで。こんにちは、はい。どうぞ。こんにちは。うん、低いな。あ、でもちょっとわかんないかもしれない。低いな。お前の声の方。今すっごい頑張ってる。いやーソラルくん、いや、その声だったら伸びなかったろうな、お前、うん、すごい頑張って出さなきゃいけないし、こんなの無理だ。いやでもそう、でもそのちょっと分かんないようになんかしたい。分かんないようにか、うん、あれはなんかあのほらなんかほら、いや、なんだよ、俺さあれどうやってやんの。いやなんかさ、実はさ俺 BGM 作ったんよ、はい、うんうんうん、視聴者のみんな、まあ、それあれさんにはもう聞いてもらったんだけど、はい、BGM を作ったの、趣味 で、はい、でそれがすごくいい曲なの。でなんかでもその BGM などうしようかなと思って、はいはいはい、なんかさ一般公開してさ、なんか皆さんどうぞご自由に使ってくださいみたいな感じでさ公開しとけばいいんかな。そうなんじゃないですかね。でもマフマフで出すのそれ、な、全然違う名前で出す。マフマフで出す、それここで言ってもいいやつなの。いいよ別に全然マフマフで出すか。じゃあマフマフ BGM 置き場みたいなアカウント作ってそこに置いとけばいい。え、でも本垢で載せんの？まあ分かりやすいのは本当にね、マフマフの BGM チャンネルを作ることだよね。ああ、なるほどね。うん。オッケーオッケーオッケー。で、なんかちょっとでもマフマフの BGM 置き場だとなんか誰も使ってくれなさそうだよね。マフマフっていう名前が邪魔してさ。だからなんか、なんだろう。フリー BGM 素材集とかいうなんかチャンネルとかにしていやー、普通にマフマフの名前入れた方がみんな使いたがる気がするけどな。この結局曲が良ければみんな使いたいっしょ。そこはチャンネルの名前だけなんか別に考えるか、なんかちょっとおしゃれな感じの名前。まあまあまあ、それもありかも。なんか
なんだろうね。なんだろう。シャローさんとか普通に名前しか載せてないのか。あれでしょ、騒音のない世界みたいな。あ、そうそうそう。始発寄りの終点。始発寄りの終点ってなんだっけ。何それ。始発寄りの、あー、ほんとだ。え、なんだ始発寄りの終点。全然知らない。なんかで聞いたことあったから。終発のコルバルトっていうのが出てくるんだけど、動画始発寄りの終点っていう。なんでだ。4冊のコルバルトっていう名前本当にいいよな。うん、最高。わかる。瞬殺のコルバルト。なんかそれで、あの、あれか、じゃあなんかその BGM 作るやつ作ってあげればいいか。うん。まあ、練習感覚は来年はじゃあそれを、まふまふのもう一つのその BGM チャンネルを育てるということですか。いや、そんなこと言ったらなんか本当にめちゃくちゃ定期的にやんなきゃいけなくなりそうじゃない。月1、2ぐらいだったらいけんじゃない。軽く言いますね。軽く言いますね。全然いけるけどね。あの、1日ゲームやんなければいける。1日1曲作れる。じゃあ月30曲更新できるよね。月30曲更新した結果になんかとってもいいことがあるんだったら月30曲作るよ。月30曲更新したら何か起こるでしょ。なんかくれる。俺が起こなきゃいけないの。何か起こるかな。銀の盾とかが送られてくる、 YouTube から。何も起こらない気がするんだけど、月30曲更新しても。いや、ワンチャンものすごいさ、チャンネルさ、 BGM 需要ありそうじゃない。なんかさ、日本だとまあそこそこだけど、海外の BGM 系のチャンネルでさ、何百万とか登録いるとことかあるよ。いや、そう、日本じゃそこそこじゃん、それ。日本です、私。いや、だからそこはもう海外の人にも刺さるような。いや、海外の人に刺さるのってだって、あの、どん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 。いや、まあそれ、どっちかっつうとそうね。そう。あっちのさ、なんていうの、なんていうの、 EDM 系とか。そう、フューチャーベースとかさ、なんかさ、プログレとか、プログレトラップとかさ、あっちの音源なんでしょ、うん、まあそうね、厳しいよ、エレクトロ系の。まあね、日本の人からの需要は得られなさそうだね。うん、でも日本向きの BGM は海外の人に受けないからね。なんかさ、あれだよね、なんかさ、あの、日本のゲームと海外のゲームのキャラデザみたいな差があるよね。なんかさ、向こうってさ、リアルベース、リアル系っていうかさ、うん、日本みたいなさ、可愛いキャラクターあんまりいないじゃん。なんかそこら辺の感性ちょっと違うのかもね。日本って割とポップで可愛い BGM とかがさ、好まれがちじゃない？そのめっちゃ、その語弊ないように言うの難しいんだけど、うん、あの、日本人の感性ってすごく細かいんですよね。細かくて、海外の方と日本の方で結構決定的に違うところがあって、日本の曲って明るいんだか暗いんだか分かんない曖昧な位置のコードで始まるものがすっごく多くて、それがめっちゃ人気なんですよ、日本って。日本の流行ってるものの8割ぐらいがそれぐらい。本当にそう。まあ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 、言わんとしてることはわかるわ。そう、2対8ぐらいの。それはサブドミナントって呼ばれる行動なんだけど、はい、海外の人は明るいか暗いで、トニックって呼ばれる機能の持つ明るいか暗いのコードで始まるものが9割ぐらいを占めてて、その曖昧のコードから始まるものがすごく少ないですよ。そう、なるほどね。もうパワーコードゴリ押しみたいな曲とか日本あんまないもんね。海外だとなんか、あれイメージ。なんかね、こう、海外の方からのその感覚からすると、それ聞いたときに、うん、いや、これは、お前は明るい、ハッピーなのか、アンハッピーなのか、はっきりしろやっていう気持ちになるっぽい。なるって言われた、俺は。なんか日本の人の、
そのどっちとも言えない、うん、悲しいけど嬉しいみたいな、幸せだけど切ないみたい な、 なんかそういう日本の特有のあの感じを見るとはっきりしろってなるみたいで、それでなんか分かりやすくさ、これちょっとずつちょっとずつ盛り上がってって、こう盛り上がる海外の曲と、うん、あの日本のなんか微妙なところをこう行ったり来たりするような、明るいくらい明るいくらいを行ったり来たりするような日本の曲とでこう違いがあると。なんかそういうのってこうさ、短歌とかそういう時代からこうさ、うん、なんか系譜があるよね、なんかさ、まあそうですね、情緒をこう細やかな細やかに表すみたいなさ。まずそもそも昔の、要は和歌とかさ、その、うん、あっちの方ってさ、比喩表現っていうのがまあ、ずっと使われていて、その、うん、直接的に自分の気持ちを表現しないことがこう美徳だとされてたから、まあ、そうね、日本はね、そう遠回しに自分の気持ちをその四季とか季節とかさ、その風景に表すとかさ、そういうことにしてたよ ね、 ね、月が綺麗ですね、だね、すごいその表現が細やかですごく綺麗で、その日本の例えばそれこそその小説家のものをその海外の言葉でちゃんと翻訳することはできないって言われてる作家は何人かいるよね、うん、有名な人で。何の話してんの、いきなりくそ真面目な話をし始めちゃう。いやまあでも良い部分でもあり悪い部分でもあるよな、うん、だから僕の BGM は海外では受けない、うん、はい、絶対受けないです。日本の人はね、みんな好きになってくれると思う。いやーまふまふの BGM でもアルバムとかに入ってても結構評価、高評価な気がするね。うわ、最近まふまが作ってたのも良かったでしょ、この間の。いや良かったね。ソラレさんがこういうの作ってって言ってたから、そういうの作ったんだよ。うん、カービィの方は確かにちょっとどこで使うのって2曲作っててね、1曲はそのなんか放送で流せそうな曲作ってるんだけど、2曲目がなんかカービィの新作が来年出るらしくて、それちょっと僕楽しみすぎて、そのカービィみたいな曲作りたくて、ずっとカービィみたいな曲作ってたの、どこにで作り終わった後になんかこれ どこにも出す、どこにも出せないし、これカービィがスター取った時しか使えないじゃんみたいな。スターだっけ、スターじゃないか、なんだ、ペロキャンディ、ペロペロキャンディーか、そう。カービィじゃんこれ。星のカービィ1の1の面の曲みたいなんですけど。情緒がハッピーすぎてな、海外受けするかもしれない。あ、カービィ独自のね、うん、手法が。あ、そうなんだ。でも僕さ、その将来さ、はい、そのいろんなね夢とか野望とかあるけど、もう全部を取っ払って個人的な夢だけを話すと、将来星のカービィの曲を作りたくて、うーん、星のカービィの音楽とかの制作に何かしら関われたらいいなと思ってる。その何でもいいや、曲作るじゃなくてもさ、その全然アシスタントとかでもいいし、将来その星のカービィのために働きたいみたいなのがある。ハルケンに履歴書出そうぜ。そんな人生もあればよかったなと思ってるけど、ね、うん、まあ目指さないと、目指すか目指さないか分かんないけどね。いやなんかもはやさ、いや無理無理、もはやさ、なんかさ、ちょっとこう何かしらの金を使って、いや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 そういうんじゃないですよ、ちゃんと実力で。いやそうだよ、でもさ、やっぱ選ぶのは向こうじゃん。あのなんかカービィに迷惑をかけたくないです。うん、僕が半端な知名度と半端な技術でそういうことをやるんじゃなくて、ちゃんとそのカービィのためになることをしたいんですよ、うん、それは本当に僕が日本で有数の腕を持って、で名前をあるなし、マフマフであるマフマフでない店をそのカービィに貢献できるように曲を作れるようになって初めてこう力になれることなんで、そうね、春研究所の今採用情報見てるよ。いや、無理だ無理だ、今の僕には全然無理だから。
でもカービィ愛は強いですよ本当に、ね、出してみてほしいな。いやでもまあ今就職されても困るけど今就職されても困るけど、就職先決まったんで、じゃ就職してきます。ハルキン就職決まったんで活動やめます。すいません、お疲れっす。いや応援するよ、そしたらおめでとうって言ってあげるよ俺は。夢叶ったね。そんな無責任なことはそんな無責任なことは。ちなみに山梨らしい。山梨山梨、はい、山梨らしいよ今。なんで採用、人事部採用担当山梨県、海市竜王新町199-9 あすごい、竜王新町って読むのかな、すげえとこあるな。将来山梨に住んでるかもね。水彩銀河のクロニクル、そうですね、水彩銀河のクロニクルは僕がカービィをやった時 の、 あの家布団に隠れてカービィやってた時の曲ですかね。なんで布団、何の作品だよ。でもさ、いや、あ、俺ちょうど最近カービィの動画見ててさ、 YouTube でさ、うん、カービィのラスボスってすごいエモいじゃん。エモい。なんかそれもなんかいろいろ、うん、なんかあのダークマター、ああダークマターね、うん、そうダークマター系のラスボスも結構パターンあって、うん、なんかそれ系の考察、うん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 、の動画とかをね見てた。あとギャラクティックナイトだっけ、うんうんうん、強化版メタナイトみたいな、うん、あいつのなんか考察とか、うんうん、カービィいいよね。いやーカービィはいいよ。ほら、スターアライズでさ、一緒にやったじゃないですか、スターアライズ。うん。あの、一番最後のボスさ、カービィみたいなの。うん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 。ああいうのとかもね。スターアライズのラスボスって何なんだっけ？なんでカービィの話してんだ？いや、でもカービィのラスボス、あー、エンデニル。エンデニル、そう。そう、あれもね、うん、あれってエンデニルって生まれたばかりらしくて、あのゲームのそのラスボスのところで最後、うんうん、で最初にカービィみたいな顔してたじゃんエンデニルって、うん、それ最初に見た生物がなんかカービィでその親みたいなに思ったから、なんかエンデニルってああいう顔としてこう生まれたらしい。で、あ、そうなの？なんか悪も善もない存在で、あ、最後に覚えてるか分かんないけど消えるときに笑顔になって消えるんだけど、うん、なんか別の世界でなんか生まれ変わってカービィみたいな存在としてこう成長を遂げるんじゃないかみたいな考察をされて、おー、いや面白かったです、カービィのね考察。そうなんや、何なの。 いやもうあの来年カービィ出るっすよ。てかもう、ね、嘘、そうなの、来年カービィ出るよ。カービィ新作がいつだったかな、2022年の春、スイッチ2022年春カービィディスカバリー 3D の、もうこれ出たら絶対放送するから、クリアするまで絶対に放送するから、どれだけ視聴者が来なくて誰も見てなかったって、誰もコメントしてなかったって、俺絶対に絶対に配信する。3D 横スクじゃないんだ今回、面白そう。マジで何も気にしないで一人でひたすらに配信するからね。これか、このなんかちょっとあれか、あーこれすっごいいいよな、泣きながら配信するよ。なんかちょっと荒廃した世界みたいな感じだね。うん、自然となんか建物が自然にこうツタとか張ってる感じとか、ポケットモンスターレジェンズアルセウスも実は配信しようかなと思ってる。いやレジェンズアルセウスマジ面白そう。うん、絶対やる。俺最近そのラスボスのまとめ見たからめちゃくちゃラスボス楽しみだな。カービィがさ、うん、ラスボスもホワッとしたさラスボスだったらさ、うん、ここまで引きつけるものなかったよね多分。うんうん、わかるよね。なんか、うん、あのラスボスだからいいよね。なんか意味深なラスボスだから。そう、嫌でもいろいろ考えちゃうじゃん。うん、
いいよね。さあ10時20分、はい、ぼちぼち終わっときますか。はい、全然もう話もとっちらかったけど、まあ今年もね、皆様1年ありがとうございました。そらるさん、来年は、はい、はい、なんですか。あ、来年はどうぞ。はい、いや来年はなんか大きく動くかもね。かもね、かもね、まだわかんないけど、まあいろいろ話は進めてるんで、あの来年も楽しみにしてください。そう、かもねな話をしてて、はい、まあまだ固まってないからね、ちょっと何とも言えないですけど。ちなみにそらるさん、この後、はい、23時から打ち合わせです。知ってます。頑張りましょう。はい、さあ、じゃあ今日はありがとうございましたという感じで。はい、来年はとりあえず ATR で有観客はやりたいですね。何やりたいね。はい、やれたらいいね。たくさんのコメント、たくさんの視聴者の皆さん、たくさんのお茶ありがとうございました。はい、あの今年も本当にお世話になりました。まだ数日ありますが、最後までよろしくお願いします。はい、まあお前はな、年の瀬、瀬の瀬に、まあ、紅白がね。はい、頑張ります。めっちゃ暇だったら、うん、同時視聴配信するわ。マジっすか。うん、同時視聴配信、テレビ流すわけじゃないよ。あ、びっくりした、今なんか何の話してんのかと思った。あ、見ながらってことね。そう、あ、やってやって、テレビ見ながら、そう、雑談しながらワフワフをみんなで応援するっていう、うん、同時視聴。あ、お願いします。じゃあ俺は吐きそうになりながら。いや、わかんない、でもマジであの時間あったらね、みんなもあの絶対やるとは言えないので。じゃああれだ、はい、なんかちょっと僕がやばそうな感じだったら、そらるさんが、あーやばいやばい、わーみんなちょっと、みんな邪魔する、そう、わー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 、お願いしますね。一人で見たい人は一人で見るだろうし、ちょっと、うん、あの怖いなと思ってる人は一緒に見ましょう。俺は怖くてちょっと一人で見れる自信がない。頑張ります。はい、あの1時間半後に僕、そういえば17周年なんだけど、ちょっとマジでその周年配信は、ね、年始年明けてからやるんで、はい、ちょっと何とぞ。10何周年、11周年、いや、うん、そっか、それは年経つわ。俺もね、明日の29日にね、あのね、歌ってみたサブスクの多分第2弾なのかな。おお、バッドバイとかカゲロウデイズ、エルフは樹海がある、懐かしい、アイロニーとか六兆年、神様ねじ巻きなどなどが告知されるので、てか聞けるようになるので、多分0時かな。はい、楽しみにしててください。はいはい、じゃあそういう感じで今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。遅くまでありがとう、みんな。ソラマフ配信として今年ラストだと思うんで、また来年をお楽しみに。さすがにちょっと1週目はなさそうだから、来年2週目ぐらいからかな。うん、なると思います。そらさんはじゃあ4日、はい、4日か3日かどっかご飯行こうね。ああ、そうだね、うん、じゃあお疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。みんなバイバイ、1年ありがとう。はい、良いお年を。おやす、お疲れ様です。